さあ、ここからがハイライトだ。日朝がオタクの心を掴んで離さない理由に対するネットの反応をお送りするよ。日朝がオタクの心を掴んで離さない理由ってなんだろう？年単位で内容が変わる作品ってのは、その分違った魅力が味わえるのだ。これだろうな。次はどんなテーマとモチーフなんだ。でワクワクできるし、オタク同士の予想で盛り上がりやすい。定期的に完全新作やそのモチーフの供給が来るってのは、ポケモンにも似たような点があるからね。実家のような安心感と、少しの新しい要素が合わさって楽しいのかも。新しい要素も取り入れつつ、みんな大好きなど定番も定期的についてくるのは嬉しい。下手な深夜アニメよりって表現はあんま好きじゃないけど、これは確実に言えてると思うんだよな。熱くなってるオタクの層がめちゃくちゃ熱い。逆に刺さらない人には全くだけどな。それは何に対しても言えるだろ。オタクと言われるように、狭い範囲へ強い関心を示す人たちは、基地のコンテンツにより強く執心する傾向があるからじゃ。要は子供の頃に親しんだものへそのまま愛着するってことやけど、スポーツとかでも地元だからってだけで、魅力的な選手やサービスもなくなった球団を未だに応援するファンがよけおるわな。あれに近いと思うで。なんだかんだヘイト役というか、憎むべき役というのがはっきりしてるから、誰を憎めばいいんだ、なんて小難しいことを考える必要がない。これは戦隊ライダープリキュア全部に共通してると思う。そのヘイト役も番組終わった後に一気にファンが増えるケースもかなりあるよね。いい敵だった、いい悪役だった、いいキャラしてた、はお約束だよね。スキアヘッドなんかも、番組終わったら改めてファンスレ立つタイプの敵だと思ってる。毎年変わるっていうのは結構大きいと思うんだよな。毎年継続的に新作作ってくれるのが日朝ぐらいだからじゃね。空白期間がないから、完全にコンテンツと距離ができるのは難しい。毎年途切れずにシリーズ続けてるのに、毎年3作品変わって飽きさせない狂気の枠だからね。日朝はたった1話でキャラをつかませたり、途中から印象がラッと変えるのが本当にうまい。ライダーも戦隊もプリキュアもあんだけ続いてるのに、毎回キャラメイクがめちゃくちゃうまくて差別化できてる。一年通して楽しめるコンテンツであるのと同時に、毎週放送されるものが最新の未知のものでもあるのもあると思う。アニメみたく原作という基地があるわけでもないし、一年という長い時間をかけて見せてくれるものだから、キャラだけでなく演者の成長も見ていけるし、原作がないからこその初見をリアタイで共用できるっていうのはでかいのかね。アニメ畑の知り合いからしたら、キャラの使用アイテムやフィギュアが商品化するのは当たり前なのが羨ましいらしい。プリキュアはアニメだから少し外れるけど、特撮ってジャンルが唯一無二だからな。過去作品とのつながりがそんな強いわけじゃないから、気になった作品だけつまんで見れたり、初見さんが気軽に入りやすいのも大きい。作品やグッズ供給が安定してるとか、毎年内容は変わるけど、作りは子供でもわかるぐらいシンプルで、変なひねりみたいなのも入りにくいから脱落者が少ない。ギーツ、キングオの話作りは明らかに深夜アニメ見てる層も多く取り込みたい、または子供も深夜アニメを見る時代だから相応のものを作りたいという意思を感じる。シンプルにでかい子供だから、数年でずっと続いてるのが現場的には地獄らしいけど、消費者としては続いてほしい。ライダー戦隊が日本の変身ヒーローもの独占状態だからでかいんじゃないかな。自分も他がないから日朝で我慢し読みたいなタイプだし、バトル漫画やアニメ、日常漫画やアニメとかもっと細かく言えば、ドラマがいろいろ量産されてるけど特撮作品っていうのは大会がないからな。消費が早い昨今で競合作品がないに等しい。逆に言えば変身ヒーローものって特撮が当たり前だけど、普通は小説なり漫画とか、安上がりな媒体の原作ベースに実写化するのが普通だからね。大体1作に1人2人は面白いタイプのキャラいるよね。日朝風物詩、面白い男。ベテランキャストが新人俳優の相談に乗ってくれるっていうのも、常に起きてる環境なんだよね。ジオウの時にいろいろな話聞けたから今があるって奥野くんが言ってるし、初代ライダーで立花の親父さんを演じた小林昭二さんも、若手の指導とかを講師でやってたから、リアル親父さんだったと言われている。実写で超能力とか目が光るとか、
毎週アクション見れるとか中に心に刺さってたまらんから。サプライズかますときはとことんかましてくれるから好き。アメコミとかのアイアンマンとか、スパイダーマンのコミックは割と日朝してるなってなるけど、国内サブカルだと確かに特撮ヒーローやるの大変そうだよな。むしろ個人的には、反則なくしたらヒーローやロボット廃止したがるのばっかな気がするから、逆に反則は今の時代必要なんじゃないかなと。反則がなくなるとスポンサーのバンダイもいなくなって、毎年放送できなくなりかねないって事情も込みで反則はいるよね。反則ノルマなくしたら過剰に路悪的な展開増えそう。小3くらいで離れてたけど、ふとテレビでやってるの見たらドハマりしたな。子供の頃からある親しみやすいものであり、それでいて毎年番組が変わる流動性もあるのがいいのかも。戦隊だとチームを組んで団結して悪に立ち向かうだと思う。水戸黄門レベルで高水準のフォーマットが変わらないから見やすい。その時代時代の道徳感ではなく、普遍的な欲求や感情に訴えるから広い支持を得やすい。モチーフやテーマ自体は、ミーハーで流行りやこれ絶対うまいやつだからとっつきやすい。ってところだろうか。あとはウルトラやライダーのように比較対象にしやすいからオタクの違いがある。空白期間がないのはでかい。ガンダム面白かったなぁとなるが、次回のガンダムの放送はいつだろうとなる。長期シリーズは大抵空白期間ができてしまって、その間に熱が冷めてしまうことがある。テレビ放送中に映画もやって、最終回の次の週には新シリーズが始めるのがすごい。日本人って娯楽に対しては特に冷めやすいからな。ガンダムはライダーやウルトラのように10年以上テレビ放映が空いたことがないから、長期シリーズの方では優秀なコンテンツではある。だけど戦隊とプリキュアはとにかく空いたことがない化け物コンテンツだからな。もうすぐ50年連続で放送したドラマになるけど、何か記録達成されたりして盛り上がらないかな。どうせならゴジラマイナスワンみたいなことになってほしいな。日朝って基本人外種族をしっかり邪悪な存在として書いてるから、徹底して人間に忌々しい邪悪がいるってアプローチだったドライブは思えばかなり異色だったよな。そもそもライダーは主役の仮面ライダー自体が人外である。人外種族を 100% 邪悪な存在として描いてるって確実に言えるのは戦隊だな。ライダーは作品によって怪人が邪悪なのと人間に邪悪がいるのとで割とブレがある。機械の井戸クリスタリア人10万今年人外とのハーフがメンバーにいるんですが、そいつが人外の種族を国家としてまとめ上げて国際的に承認されるところまで行ったんですが、全体も善玉の人材たくさんいるじゃん。何を見てそう思ったんだ。というか、ヒーローや怪獣やロボットが全く娯楽に出ないとかってなったら、サブカルそのものがつまらなくなりそう。ロボや怪獣、あとプリキュアみたいな魔法少女みたいなのは他でやれてるけど、変身ヒーローの脚本は特撮でしか体験できないから、良くも悪くも持て余しちゃうんだろうね。人外云々は実際は違う言いたいのもわかるけど、ごちゃごちゃしたのに疲れた人からすると、そういう単純さも魅力的って話だからな。特撮ファンってでもどりも多い印象。自分もその一人、結局特撮でしか得られないものがあるから戻ってきちゃう。自分はライダーオタだけど、仮面ライダーという存在に対する毎年のアンサーを見るのが好き。最近で言うと、夏映画の技術で仮面ライダーは我々の世界を守っているとかにグッときたかな。ウマ娘がプリキュアでカバーできない層を徐々にゲットしていってるように思う。さすがに規模や世間への定着率はまだまだ及ばないけど、いろいろなアニメドラマ映画を担当してきたベテランが基本的に回されるから、安心感があるんだよな。あと、お笑い芸人が味のあるキャラを演じてくれたりね。毎年芸人さん枠を期待してる自分が通ります。前から役者としての仕事もやってる人もいいけど、自分の中で役者イメージなかった芸人さんが良い味出してるの見るとギャップで大好きになる。パターンがあるのが心地よいから、なんだかんだ大外れはなかなかしないし、1年終わる頃には愛着が湧くんだよな。やっぱ物語が割とストレートでわかりやすい気軽さと、他が客層を狙って動いても取れないコンテンツとしての強さが規格外。トミカヒーローとか龍剣道とか出てたけど、多分3作特撮ファンがおもちゃ買う順番がライダー、戦隊、ウルトラマンより優先度低い。
プリキュアも女子アニメが廃れていく中残っている作品だし、利益を毎年確定で数億出せるコンテンツもバンナムステンだろうし、ユーザーがある程度変革してもついてきてくれること投影も分かったっぽいから、新規層狙いに行けるのが強い。反則が悪く取られがちだけど、そういう強化や仲間加入とかのお約束が安心感につながってるのかと、特に近年だと悪い意味でお約束から外れて、肩透かし食らってる人も多いから逆にその安心感が欲しいというか。